田中さん、はい、今日の新潟市午後は、ね、雲が多くなりましたけれども、はい、やはり春を感じる暖かさでしたよね、うん、本当にそうですね、はい、今日の最高気温こちらです。県内で最も気温が上がったのは糸魚川市で 18.2 度でした。その他も4月の上旬から中旬並みになりました。そんな中、佐渡市では意外な場所である花が咲いています。こちらは佐渡市真野地区の国道350号線沿い。暖かな日を浴びてピンク色の花を咲かせているのは早咲きの桜です。桜も咲いてるんですね、はい、近所の人の話では毎年2月下旬に見頃を迎えるということなんですが、今年は暖冬で開花が1週間ほど早いそうです。はい、もう桜が咲いてるんですね、はい、気温だけではなくてこう目に見えて春を感じられるのはやっぱりいいですね。そうですね、季節の歩みを感じますよね、はい、さて明日の県内は次第に荒れ模様となりそうです。明日午前9時の予想天気図を見ていきます。明日は日本海に伸びる前線や低気圧に向かって暖かく湿った空気が流れ込んでくるでしょう。このため県内は天気が下り坂で各地とも次第に雨雲がかかりそうです。またこの低気圧の接近に伴って遅い時間になるほど風が強まるでしょう、はい、では明日の天気の移り変わりを見ていきます。こちらは明日の朝6時の予想です。朝は上越中越では晴れる一方で下越佐渡は雲が広がって一部にわか雨もあるでしょう。動かして見ていくと日中は雲が厚くなりにわか雨もありそうです。そうですか。で広く雨となるのは夕方6時ごろでして、その後は夜にかけて雨足が強まりそうです。では続いて気温と風の推移も見ていきます。こちら新潟市中央区の予想なんですが、明日の朝はこの時期にしては気温が高く、うん、厳しい冷え込みというのはなさそうです、はい、日中も15度くらいまで気温が上がって4月中旬並みとなるでしょう、うん、ただですね、夜はこのように風が強まってきまして、それと同時にガクンと気温が下がりそうです、夜は寒くなりますのでお帰りが遅い方は手袋やマフラーを準備してお出かけください、はい、寒暖差がかなり大きくなりますので、はい、着たり脱いだり調整できる服装で出かけるのが良さそうですね、はい、その通りですね、はい。